入った。どうも、お願いか、どうもお願いしたいから。はい、リンクです。あ、大丈夫です。女性から。はい。あ、2匹やばい。ダブルか。下だけ。はい、ピーだった。よいしょ。昨日と一緒だよ。2匹変わった。もうバラっちゃったかな。うん。バラした方がいいよ。何アジ？サバです。はい。頭が上がれば。よっしゃ。ありがとうございます。すいません、先に一発で。一発で。すいません。やっぱカンママ持ってるよね。何かを持ってる。ありがとうございます。あ、一個ゲット。すいません、先に釣れました。横下で降りて、焼きそば食べながらやると釣れるんだよ。今俺が話書いといたんだよ、そこ。あ、やった。間に合う間に合う間に合う。間に合う。おお。いいよ。はい。いいですか？いいよ。ね。そう。持ってみていいですか？あいよ。だからさ。こいって。いいよ。やったね。
いやー、すごいすごい。こっち向かさせて。オッケー、入った。あいた、やったー。アジの針で。危なかっ危ない。あ、やべえ。あ、た。なマジないで。卵とボン。おい、ちょっとね、大きいね。大きいじゃん。大きい大きい。なんかアジでやった方が大きいさも。ねいいサイズじゃん。よかった。スパ4匹です。これからソボル作ります。サブはいいサイズ。暑いよ。今、おめかしくいます。これから魚釣りやります。今日はオレンジと5級の4の57です。買います。準備します。今日は使うこれです。針はオーロラしましょうかな。今日はオーロラかもう一個のダメだったらこれ使います。そう確かめよう。どれが使えれるかわからないけどやってみます。ピンクか。ちなマスクをそれしてます。あ、なんかおかしくなった。大きい。なんか大きい。おかしくなった。ほら。なんか釣れたじゃない？どう？重い？重ないでしょ？重い。嘘。そんな。ああ。上までいいよ。上までいいよ。ちょっと待って。ストップ。はい、ちょっと待ってな。はい、どうぞ。やったねー。あ、ちょっと、これ、ちょっと待ってて。あ、持ってって拾っと。私が、ちょっと持ってて。玉やるから。やって。玉やるから。もうちょっと巻いて。もうちょっと待って。巻いて。少し巻いて。いや、ドローして。はい。ストップ。そのまま。動くから。ごめん。わーちゃん。ヒロト釣れたね。ヒロト釣れたね。あ、いいじゃん。釣れたじゃん、ヒロト。すごいね。すごい。何センチ？40センチ？いやー、そんなないんですよ。何よこれ。17かな？くらいか38。はい。これ。そう、これだよ。ヒロトの取ったの魚。はい。よいしょ。ここ。よし。はい。イエーイ。魚。この人かな。川みたいな。やったね。はい。今日はワインでやるです。ちょっと釣れるか。
サもやってます。ワインドとイサです。ラミレス。じゃらーん。当たりがないよ。当たりがないよ。なんで当たりないの？ほら。こうなりました。まあこれもあるんだけどね。一回休憩してロジックやります。いけない。完全に穴に入っちゃってるか、一言言っちゃってるか。で、あと、糸に引っかかってるか。ここら辺根がある。で、昨日、2つの見てもらったら、向こうに4本いる。どっちも当たりありません。3本ぐらい上がって帰ったもんだ。5時から6時の間、徹死してる。